皆さんこんにちは。今日の知っとくは、キツネは本当に油揚げが好きなの？の疑問です。お稲荷さんのお供え物といえば油揚げです。では、キツネは本当に油揚げが好きなのでしょうか？キツネは実際に油揚げを好物としていますが、これには訳があります。日本のキツネは昔から人里に出現し、人間の食べ物をこっそり盗んで生活していました。キツネは匂いで食べ物を見つけて盗んでいきましたが、人間の食べ物の中でも特にキツネにとって刺激的な匂いだったのが油の匂いだったのです。それに油で揚げたものの匂いは匂いの粒子が油の皮膜で守られて遠くまで届きます。このためキツネは匂いを嗅ぎつけやすかったのです。そして日本に昔からある食べ物の油揚げが狐の好物となったのでした。狐うどんなどというふうに油揚げそのものを狐と呼ぶ場合もあるほどに浸透したのです。たっぷりとお出汁が染み込んでちょっぴり甘い大きなお揚げさん。私は狐うどんが大好きです。